県のものづくりソリューションサイトとまきちです。台風14号も過ぎ去り、西日本はすっかり晴れておりますが、倒木や氾濫などのニュースで各地の被害がとても心配です。台風による暴風雨で工場や倉庫の雨漏り、窓ガラスが割れる、外壁の破損など、ありませんか？二次災害に備えて早めに対策をした方が良いですね。修繕工事でしたら、とまきち .com をご検索ください。サイトには修理メンテナンス事例をたくさん掲載しております。